はい、こちら、日本本土最西端の神崎花公園です。バスはねここに止めて、そこにバスの駐車場レーンがあるんですけど、マナーの悪いねバイカーがバイク止めているので止められないということですね。でこちらに看板がございまして、今駐車場とそこトイレ、そこトイレですね。でよっ、ずーっと上がっていったら上に4曲交流広場っていうのがあって、ここにもね碑があります。で奥に東屋があるんですけど、ここまで行かなくてねいいと思います。まあ景色はいいんですけど時間があんまないんで、でここでまあお写真撮って、で帰りはこっちに最西端の地位のモニュメント、まあ西側はこっちなんでここぜひとも行ってほしいんですけど、モニュメント行ってここのね海中遊歩道っていうのを通って帰ってくるっていうのが正式なルートみたいですね。まああんまり歩きたくない、ここまで行かんでええよっていう方はもう最初から海中遊歩道を通ってモニュメントで写真撮って帰ってくるのがまあ楽っちゃ楽だと思います。こんな感じ。はい、でバス降りたらここトイレ行きたい人そこトイレ行って、自販機ありますね。売店とかないです。もうここ来るまでもめっちゃ狭い道で大型通ってええんかなっていうぐらい狭かった。でこっち行ったらね海中遊歩道なので、こっち上がってこう回ってくるって感じですね。あんまり歩きたくない人はもうこっち行ってモニュメント見て帰ってくるっていうのでもいいと思います。めっちゃ景色いい。でここ分かれてますけども、こっちバイク乗り入れ禁止って書いてたけど、めっちゃサイクリストめっちゃ上がってたけど今マナーの悪いやつばっかりかい。結構ここ坂道急なんでね気をつけてください。あ、戻ってきはったサイクリストが。看板見ろよ。下へとそんなアップダウンないですね。もう乗り入れ禁止やー言うてんね。何をしとんねん。でこっちにねモニュメントが何置いてきゃええのに、あんなもうあそこに碑があるので、まあ、帰りはあそこ見て帰ってくる、帰るって感じそこ置いときゃよかったのにね。でここ上がって4曲交流広場見て、帰りはここ行ってそこのモニュメントで写真撮って帰るっていうルート。そっちが奥の東江で、こっちが4曲交流広場です。はい、4曲ね交流広場まで上がってきました。4曲っていうのがあの、根室岬の根室市と、長崎県小田佐町っていうのが今の佐世保市で、鹿児島県佐多岬の佐多町が今の南大熊町で、北海道稚内市の4つのね市の市町村の、4局交流盟約っていうのを結びましたよっていう記念の広場ですね。で上に展望台があると、いいよ。あーめっちゃ景色いい。でそこにね最西端の地という碑があるということで、ここで写真撮って帰るといった感じでしょうかね。だから碑はここの最西端の地っていう碑と、あとはねあの海沿いにモニュメントがあります。はい、じゃあね帰りたいと思います。所要時間30分撮ったんですけど、結構皆さん早くも戻られてる。
で左側に最西端の地のモニュメント、さっきは石碑、こっちはモニュメント、まあ、同じ道帰ってもいいんですけど、こっちのあそこで写真撮り、あ、自転車と一緒に写真撮りたいからチャリンコ担いでたのか。でそこに碑があるということですね。けど本当はあそこは自転車の持ち込みは禁止なはず。まあ、坂道とか階段とか心配な人はもう海中遊歩道通ってそのまま帰るっていうのがいいんじゃないかなと思います。ここまで来てまた広場まで上がろうと思ったらここ上がっていかないといけないんで、足に自信のない人はこの往復がねおすすめだと思います。でモニュメントの写真撮ったら、この道を通って帰るということですね。もうここの往復だったらもう本当そんな時間いらないと思いますね。あーけどほんまめっちゃ景色いいわ。こっちはね足元もいいので観光しやすいですね。はい、でねこれ上上がったらもうね最初の分岐点のところに出てくるということで、だからもうここ降りたらもうすぐねそこモニュメントなんで、よっ、思ったほど距離はなかったですね。でそこ駐車場ということでイメージできましたでしょうか。